なきゃいけない男がいるの。なるほどね。もういいよ。ちょっと待って。その尻尾に指輪の持ち指輪の持ち主最近なんか草をめがれる。お腹空いてきちゃったよ。吸ってもって感じ？あ、ロボくん。ワイバーンか。そうなんだ。すんません。はい。いや、持ってた。持ってたんだけど。よし、行くぞ。ごめんね、今日やばい。これやばい。ちょっと待って、これは。え？ちょっと待ってよ。はい。あー、オッケーオッケー。うわー。あれ。マグメルぽよさん。なんでこんなに本当に。今日やばいな。何？花粉じゃないよね。なんか本当に。よかったな。そう、なんかね、こっちにね、悲しいって思う隙を与えないね。